空間の魅力って実はいろんな要素があって、なんとなくな人が多いんですけど、それがなぜかがわかるというか、だからここはいい空間なんだな、みたいなのが、言葉にできることはすごくいいですね。記憶の限り覚えてるのが小学校3年生か4年生の時の図工の授業で、なんかセロハンテープカッターを作るのがあったんですよね。キットをこう組み合わせればもうできるんですけど、なんか当時僕は人と同じことはすごく好きじゃなくて、こうテープカッターを縦型にできないかみたいな、こうすごい使いづらいんですけど、こういうなんか作ったんですよ。ティラノサウルス型のテープカッターを。その時の達成感たるや、なんかもう自分天才だと思って、周りがみんな横に当たり前の形を作ってるのに俺は立てた。結構すごい使いづらくてすぐテープが取れるんですよ。みたいなところがすごい原点にあると思います。なんか奇をてらうことと機能性と人と違うことみたいな、このバランス感が多分今のデザインにおいてもすごく大事なんですけど、なんかいつも思い出しますね、ティラノサウルスを。アパレル店の設計を今してまして、家具の配置と商品数を出すために内装イメージを作ってるところですね。もともとこう倉庫とかそういうものに使われてた場所が必要なくなってきてるんですよね。車両基地とかが移転した関係で。それでこう駅とか新しいお店ができることが多いですけど、これも多分そういった話なのかなと思ってます。なんかすごい大正時代のレンガがまだ残ってて、なので内装もすごいこうレンガ張りにしたいっていう話で今進んでるんですけど、なかなかまだ完成には至ってないです。で僕の先生の教えで、何も知らないでいいものなんて絶対作れないっていうのが結構響いてて、なんかいいものを作りたければすでにあるいいもの100個ぐらいは完璧に覚えてないとダメだっていう、最低でもですね、調べろと。とにかくいっぱい見に行ったり調べて、でそこから生まれるなんか創造性を出せたらなと思ってます。これから映画館の方に向かいます。建築をやり始めてから物事の見方がものすごく変わりましたね。なんか当たり前に風景が通り過ぎていかないというか、目に見えるもの全てを誰かが管理してるんですね、必ず。で誰かが所有してもいて、その関係性だったり値段とか素材がなぜこれ選ばれてるかとか、考えようと思っていくらでも考えられるっていう、なんか生活が変わりました。すぐそこの知り合いのアーティスト集団、建築系なんですけど、全部ここトラックの上に家とか積んでるやつらがいて、その人たちがずっとそれで埋め尽くして、店舗だったり住居だったりになる面白い場所ですね。ここは今ずっと空いてるじゃないですか。もともと家がずっと入ってたんですけど、耐震の関係で全部立ち退きがあって、耐震補強が済んだので、これから新しい使い方がしてくるんですよ。こっちがメインの入り口で、28年前に閉館した映画館の施設をそのまま借りることになりまして、で元映画館という名前で、場所をオープンさせるべく内装たちを自分で設計して施工まで、頑張った場所になります。うちで運営してます。これからもっと本格営業をしていくような形になります。ありがとうございます。皆さんありがとうございます。ありがとうございます。僕が多分筋くりしてるのが、固定観念とか既成概念みたいなものを上書きしてあげることですね。アーティストでいうと便器を泉と呼んだマルセル・デュシャンっていう、便器を行っただけでアートだって言い張った人ですけど、なんかその影響すごくあって、レディメイドっていうんですけど、既製品を使うんですね。なんか既製品に持ってるイメージを上書きしてあげることで物として捉えさせるみたいなのを建築でずっとやりたいなと。この概念すごく古くて、
今更やる必要あるみたいな感じなんですけど、僕は単純に好きでやりたいですね。意味を提示してあげたいというか、だから流行ってるおしゃれみたいなのを全然作ろうとしないんで、イメージのギャップを言われます。この辺のなんかそういう古っぽい壁はなるべく残して、幕とかも全部その当時のままで、スクリーンも当時のままです。なるべく残せるものは残して、なんか下半分だけ壁は塗ったんですよね、真っ白く。で、使いやすくかつ昔の感じが残るようにみたいな。なんか保存ではないなっていうのは共通してみんなに言っていて、ここは元映画館だから、やりすぎずでもやらなすぎずみたいな絶妙なところをいつも長い時間会議をして一つ一つ決めてます。でこういうのはまあ単純に僕らが多分遊びたいっていうので買ったやつです。空間の魅力って実はいろんな要素があって、なんとなくな人が多いんですけど、それがなぜかが分かるというか、だからここはいい空間なんだなみたいなのが言葉にできることはすごくいいですね。ここが結構作った場所で、カフェバー銀幕って名前でやってるんですけど、もともと映画館にはフードコーナーみたいなのがあるじゃないですか。でここも昔の図面を見るとあったんですね。で出しているメニューはホットドッグとかポップコーンとか、そういうものをちょっとアレンジしたものがここで食べれます。上がまだ全然できていないんですが、この映画館を借りて一番初めにしたことが、この麻雀卓を買うということでした。それはなんか僕ら麻雀をすごくするので、まず麻雀があればみんな来てくれるかなっていうのもあったり、あと単純に僕が欲しくて買ったんですけど、これもいろいろありまして、今に至ります。重いんですよ、とにかく。3D がすごく主力になってきて、うちでもすごく 3D 作るんですけど、3D が綺麗すぎてできた空間が追いつかないこともありえるんですね。なんかイメージと違うとか、なんかそのショックみたいなのがたまにあって、なんか自分がいいと思ったものを作れてもいいと思ってもらえないときはすごく落ち込みますね。ここが、元映写室で、働いてもいいし、ここでちょっと飲んだりしてもいいみたいな自由な場所になればと思って今作ってるところですね。僕は建築の半分はカウンセリングだと思ってて、デザインもそうなんですけど、まずどんな場所を求めてるかをひたすら聞くんですね。そうすると、床は白でも白がいいなの後、床は真っ黒でもいいなっていうことがよくあります。どっちでもいいのみたいな、全然違うけどみたいな時に、そのもっと深くにあるやつなんだろうっていうのを僕らが回答として出すんですけど、なんかそれを実際作ってみて、すごい気に入ってもらえるってことがあって、それは嬉しいですね。相手のイメージを超えていく瞬間で、相手がそれをすごく喜んでくれるっていうのはかなり達成感がありますね。僕なんか30歳までは明確にイメージができてて、きっとこうなるなって、30歳の自分はこんな顔してるだろうみたいな、なんか文章に書いたりもしていて、それとは今、真逆にいますね。僕IC カードでやっぱり入社するイメージすごくあって、きっと大手に行くと思ってたんで、ラップトップで上から物を置いて全部動かしてやろうみたいな、きっとそうなるんだろうなとは思ってたんですけど、いざ大学受け直して思いっきり作る側に回ってみると何も変わってないですね。僕はもう高校生の頃から何も変わってないですね。シワが増えたぐらいで、乗ってる車も全然思ってたものじゃないし、なんかそれが自分の魅力だなとも思ってます。今は基本的に黒髪だったことが少なくて、僕は高校生の時からだいぶいつも髪は明るくてですね、なんかパーマもすごいかけてみたり、何かどっかで不安だったんだなって思うとこもちょっとありつつ、すごい遊んでましたね。卒業してすぐ僕は塾業界に初めいたんですけど、金髪なんかでは初めは働けないんで、名物先生になると大丈夫なんですけど、
で、保護者の方と面談したりそういうことが増えるにつれて見た目ってやっぱ大事なんだみたいなのをちょっと思うようになりましたね。別にみんなから「うわ髪めっちゃ変わったね」って気づかれたいとかじゃなくて、なんていうんですかね、すごい大人な感じですね。カフスボタンにこだわるみたいな、なんか親しい人が「あれなんか髪ちょっと変わった」みたいな、気づくじゃんみたいな良さがあります。会社に関わってくれてる人たちとその人たちの家族まで幸せにできるぐらいのものを与えたいと思ってます。何かを獲得したいというよりはひたすら与え続けたいなっていうのが目標ですね。株式会社とか資本主義で搾取するシステムに成り立ってるんですけど、その逆でも同じことが起こりうるんじゃないかなって最近考えていて、ひたすら与え続けたいなって思ってます。それが目標です。ついたトラッシュなライフクイーンに生きるなんてダサい We don't really love Cause spit on this track 愛に飢えたレベルねケツも Urban なアベニューからカントリーサイド歩いた道すら綺麗に見えたな。大人でも染めれる。それを俺が昨日見たハンダと、今見たハンダ違う。いや、昨日から実は染まってる。いや、わかんない。ごめんなさい。すみません、気づかなくて。なんかじゃあそれが関係者の方すみません。いや、それが売りなんだ。あ、そういうことか。あ、そういう。なるほど。